曲のタイトルはずっとです。ずっとショーパブでキャストとバイトという立場で出会った2人。バイトの子に手を出せないという小さなプライドから付き合うまでに7年もの歳月を費やしてしまった。タイガが世界で一番面白いと信じ続ける妻へ捧げる歌、バチンと来るのか。それでは行きましょう。作詞タイガ、作曲関取花でずっとです。どうぞ。俺がバカな男だから、一番大切な人に気づくのに時間がかかってしまったね。諦めようとした夜も、自信をなくしかけた日々も、いつも笑顔で励ましてくれたね。器の小さい俺のちっぽけなプライドのせいで、大きな幸せを逃すと仕事の話いただいて、詩を作るのに海見に行ったんですよ。帰ってたらもう江ノ島の海で涙出てきちゃって、それをあんないい曲にしてくださってたんで、もう本当に今までの思いがふわーっと込み上げてきちゃいましたね。でやっぱ問題が若林さん全然聞かないなと思ったから、さやかさんの感想をパッて見たらさ、もう急遽私がいろいろ聞いたし、やっぱ強がるんですよ、タイガーさんっていうのは。やっぱりああ、まあ強い子ね、今までの人生だったからね。だからそういう俺が引っ張っていくぞみたいな、ずっとっていう曲だろうなと思ってたら、なんか結構本当プライドかなぐり捨てて、なんか俺が一番バカだとか、なんかプライドがとか、ちゃんとこう自分の殻破ったから、いや本気で来たなと思って、でそれでだとしたら、あの曲前のトークなんだよと思って、なんかもう本当許せなくて。その涙ね。であと関取さんが何より